はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロ2016マイライフやっていきたいと思います。シーズン9年目、11月6日ですね。日本シリーズが、終了して、またロッテは日本一に輝いたところになります。で、今回はまたオフシーズンのところをですね、やっていきたいと思います。じゃあ今日は寝ましょう。体力マックスだけどね、まあ、日本一になったんだからいいでしょう。良かった点、悪かった点、これはね、3割はね、なかなか厳しいね。固め打ちは上がって、満塁でも打ってたんだ。で、走塁はね、毎回毎回2塁打打ってるから多分上がるんですよね。チャンスも上がりましたね。対左が上がって、満塁男になって、お、走塁 C になった。チャンスもいい、対左が D。 よしよし、いいね、いい感じだったね。今年はミゲルさんがいる。あれ、マリーンズの8番って誰俺の隣にいる人。日本シリーズ MVP ベスト9、イエーイ。8番、あ、坂本さんか坂本さん何取ったんだ。合同自主トレとかやってるのかって。毎年やってるよ坂本さん一回も誘ったことないからな。まあ、秋のキャンプはね、そんなに上がらない感じなんで、まあ、ここはミートあたり上げときますか。確かこれって別にメーター出ないよね。そう、かなり上がったって言うけど、どれくらい上がったんだかさっぱりわかんない。オーナーとの付き合いも長いよな。全く老け込まないな、このオーナー9年間全く同じ顔してるな。まあ俺もそうなんだけどさ。3割バッターはできませんでしたと。いやー、ただね、今年はね、いいと思うんだよね。まあ、ちょっと3割30本まではいかなかったけど、それに近い数字は出せたんで。さて、ズバリ1億2000万か、厳しいね。まあここでね、一発サインできないのがこのオーナーですからね。まあ、まずは普通に日本シリーズ MVP。 てかさ、毎回なんで抜けてんの本当に。俺何回日本シリーズ MVP になったと思ってんだよこの査定する人もなんかアホだな毎回突っ込まれて毎回抜かしてるっていう。あとね、二塁打はね、結構打ったんですよね。二塁打、内容見てないけどさ、内容見てないけど自信がある。二塁打には41。おお、1000万。さて、ここからはちょっと見てみますか。得点圏打率と対左、あ、満塁も、でも満塁男になったみたいだからね。得点圏打率が2割8分1厘。あとは長打率4割9分3厘ってすげえな。対左3割2分。対右の方がしょぼいんだ。あれ、満塁率みたいなのはないんだね。いや、でも満塁男になったからね、ちょっと満塁打をやってみましょう。てかさ、俺の査定マジ何してんのこの人たち俺の何を査定して 1億2000万にしたんだこいつらは。3か。え、3とか少なくね大丈夫これ。おお、評価してくれた。満塁打3本打って500万もくれんだ。すげえ世界だな。これで1億5500万か。ここからなかなか上がらないね。そしてこいつのこれは全く無意味だからね。え、これ以上整えるのは難しいとか言ってきたよ。もうじゃあ守備でいいや。さて、ここはまた3割あたりをちょっと狙いたいけどな。得点源になれ。打点をシーズン中に100か。あ、これなかなかいけそうな気もするな。もっと出塁率を上げろ。出塁率3割5分、これも厳しいんだよね。バントの名人か。だったら打点100だな。よし、得点源になれ。オーナーさんはいつまでオーナーやってんだろう。
まだまだ現役っていう感じだからな。元気そうだよね。オーナーさん後で何歳か見てみよう。ちびっこ野球教室。俺はちょっとね、足の速さとか走塁に自信があるからね、走塁の野球教室をやるっていうのもいいんじゃないの。お金が50万円増えた。ちびっこたちから50万せびったんだけど、俺の野球教室を受けたければ50万出せっていう。チアリーダー、いいねいいね、これ行こう。おお、やっぱりチアリーダーはいいぜ。こんなのさ、泉ちゃんに見つかったらめっちゃ怒られそうなんだけど。婚約は解消よとか言われそう。さすがにそこまではないか。チアリーダー見てるくらいで、別に浮気したわけじゃないですからね。あ、メカミックス選手だ。サイン欲しければ金をよこせ。完全金の亡者だな。6月すげえな、30打点とか。8月もすごいね。ここら辺はなんか自分でいっぱいやったのかな。基本自分で打たないと成績良くないですからね。新人選手、捕手、丸重投手、谷岡内野手、赤石投手、まあ、結構まんべんなく取った感じですね。もう毎年な、毎年優勝旅行行ってるからな。すげえチームだよな、ここも。奥井に辛い時期なんてあったか。もう順風満帆だと思うんだけど、奥井の野球生活は。まああとね、奥井ちゃん彼女がいないからね、多分。奥井から彼女がいるっていう報告を聞いてないからね。さて、引退選手、知らん。これヒューマって読むのかな。あ、岩崎投手、なんか聞いたことはある。あ、ロッテの大峰さんがとうとう引退してしまった。あー、石峰さんも引退したな。外野枠が一つ減ったな。でもあとは、あ、楽天の唐川がいなくなった。自由契約。ここら辺も全くわからんな。あー、いっぱいいるね。もうロッテのこの人たちも全然わからねえかんな。あんまり目立ってない人たちか、まあ、オリジナル選手なのかよくわかんないですけど。FA か。森投手、森捕手。誰が誰やねんっていう。吉田正史っていうのかな、外野手。石峰さんじゃなくて大峰さんが消えたからあれか。ピロリロリンって。一応みんなの電話番号知ってんだね。あれ、この人何歳だ。もうこの年まで野球ができたってことは結構やったんだよな。よし、坂本さん誘いますか。じゃあまず奥井誘って。もう奥井はスーパー選手ですからね。一緒に練習して学ばないと、奥井から。坂本さんも誘って。坂本さんって釣りが趣味なんだ。本当かよって感じだけど。あとどうしようかな。鳥羽さんとミゲル、結構年だね。もう34と36なんだ。あとはね、やっぱりちょっとロッテから出てった人がいいっすよね。せっかくなんで、こういう時に西野さんと、あれ、清田さんってどうなったんだっけ。いない。西野さんでも誘うか。西谷だし。西野さんは結構評価高いな。市民マラソン大会、勝手に上がり込んでんじゃねえ、俺の家に。まあ参加しましょう。まあゆっくり行きますか。
足はねもう結構早いから、おお、パパパパーンって銃撃戦でも起こったかお、すげえ、こんな時でも俺はマリーンズの帽子を取らない、マリーンズ愛に溢れているな俺は結婚式の時でも帽子を取らないってすげえな。泉ちゃんかわいいね。今日この良き日を迎えられたことを神に感謝いたします。俺別に神様とか信じてないからね別に何時神父泉は、健やかなる時も病める時も新郎を愛し支えることを誓いますか。誓います、アーメン俺別に宗教とかないしな。二人に幸多からんことを、アーメンあれなんで福田アナがいるんだ本日司会を務めさせていただく福田ですって、福田さん呼んだのか。パワフルスポーツを担当した同僚として、別のイベントで面識がありまして、おお、おお、すごい福田アナ先輩としてのお前も来たのかお前は誰だ、奥井か一瞬分かんなかった結婚式は大変っすよ、まあ、俺は結婚したことないからあれだけど、奥井、坂本さん、西野さん、よーし頑張ろうぜ。酸素カプセルお、酸素カプセルが買えるようになりましたって。え、そんな気軽に買えるもんなの酸素カプセルって。ショッピングモールって言ってましたね。ちょっと覗いてみますか。さてキャンプが始まりましたね。またじゃあちょっと、今期の成績等を振り返ってみましょう。まあ当然一軍でしょう。肩練習結局肩練習かよ。全く興味ない。もう新人には全く興味ないからな。まあでもライバルはライバルですと。じゃあ球界データの、チームデータじゃなくてなんだっけ全記録でいいんだっけ。ロッテの投手、石川が15勝してますね。勝ちで並べますか。15勝、二木も14勝してんのか。この2人が今2倍看板だな。そうするとで危険の男デリンジャーも9勝してますからね。まあ来季は2桁勝利目指せそうですね。軽度とかいうのが7勝してますね。145の CC スライダーとカーブか、まあ、軽い球を持ってるけど、まあ、悪くないって言ったところかな。で神野さんは球が速い、コントロールがねやっぱちょっと悪いですけど5勝と、ここら辺結構比較的勝ってますね。あとは西武は確か山崎さんがセーブしてるんで152の B、高速シンカーを売りにしてるのか。奪三振も持ってるんでなかなかいい選手ですね。キレもあるし逃げ球も持ってるしっていう。あとホールドポイントが高いのが、あ、藤岡さんか。藤岡さん中継ぎメインか。一応先発もできるっちゃできるけど、まあ、うちの先発陣は結構優秀ですからね。あと南、中継ぎ先発を抑えて何でもこなせんなこいつ。まあここら辺がうちの優秀な投手の感じっすね。じゃあ野手、打率で並んでるよね。あー坂本さんか。でも1番は結構強え普通にバランスがいいな。奥井の方が強いんだけどな。ちょっとホームランが打ててないっすね。弾道2っていうところかな。ミートが A の84あるけど3割1分4厘か。特殊能力がないんですよね奥井。特殊能力が、奥井に特殊能力を持たせたいけどな。神間、ここら辺でも3割超えてますね。
なんだかんだで俺8番目なんだ、打率的には2割7分3厘、まあ、でも能力からすればね全然いい成績だと思いますけどね。っていうかだいぶ赤得が減ってきたな。三振男は相変わらずついてるけど、早球は多分本読んでれば消えるから、あとは盗塁だな。盗塁1位っていうところがやっぱり厳しいよな。盗塁できないからね、そもそも。ミゲルはパワーヒッターでパワーが、弾道4と。松浦さん打ちますよね。広角打法持ってんのか。なるほどね。で、鳥羽さんと。鳥羽さんもまた能力、どうなのこれ。あー、やっぱ下がってるわ。めっちゃ下がってるわ。いや、この下がり方はすげえな。これそろそろ鳥羽さんも引退するんじゃないか。30何歳だっけ ?36 歳っすもんね。プロ19年目か。すげえんだな。あ、吉田選手がなんか入ってきたって言ってたかな。お祭り男持ってるし。なるほど。じゃあちょっと本塁打で並べますか。ミゲル40本か。さすがだな。で、俺が29本。松浦さんが22本。坂本さんが18本と。坂本って能力上がってんじゃないか、もしかして。むしろ下がってるし。こんな強かったんだ。ミートはでもめっちゃ上がってますね。ミートだけめっちゃ上がって、他がちょいちょい下がってんな。なるほど。奥井なんてさ、上がり方半端ないでしょ、どう考えても。尋常じゃねえな、こいつの野球選手は。いや、こいつの野球選手に本当ただただ嫉妬するばかりですよ。投手1位なんだ。打撃が2位、走塁が10位、守備が2位って、めっちゃ強いな、今のロッテ。あとは、リーグ記録あたりでちょっと見てみますか。投手ランキング。おお、これで見ればいいんじゃん。まず勝ちで並べよう。武田、16勝か。名前が15勝。石川、15勝してますね。うちの二木も14勝。大谷、13勝か。162キロとか。すごいね。土屋12勝、有原が11勝、吉田が11勝、高橋三成だね、これ。高橋コーナーだ。なんかいつも間違える。が10勝、ここら辺が10勝、則本が結構下がりましたね、9勝か。だいたいいつも2桁いってたと思ったんですけど、則本もでもだいぶ下がってるな。球速もめっちゃ落ちてるし、コントロールもめっちゃ落ちてるし、スタミナもめっちゃ落ちてるし。そうか、もうみんな年になってきたんだな。34歳か、それはもう下がるよね。で、防御率は、名前あたりがすごいといったところか。あとセーブ並べてみましょう。秋吉、ああまあ奪三振、キレ伸び、回復持ち、球速コントロール、変化球はまあ、若干普通な気はしますけど、やっぱ伸びとキレと奪三振がいいんですかね。調子安定だし。山崎、まあうちの抑えですね。西野さんがいなくなったんで、山崎はやっぱりいい能力してますよね。アディソン、アディソンもめっちゃ普通だな。で、西野さん、さすがに30セーブ超えてますね。これは丹下かな。あ、コントロールじゃなくて変化球がすげえいいな。尻上がりってなんで抑えなのに。なんかすげえ先発向きな感じがするんだけど、スタミナがつけば全然先発いけるでしょこいつ。あとは中崎、ここら辺か。あとちょっとホールドポイントを見てみましょう。増田、なるほどなるほど。渋沢、カンニングハム。なんか言いづれえな。宮国、なんかどれもなんかすげえって感じの能力ではないな。中継ぎ陣は城村、球速が速いね。伸びと奪三振があるから、スプリット V スラってことは結構速球派ですね。越田、藤岡さん、今村、砂場、まあ、ここの辺りですかね。野手。野手の打率。あ、坂本が一番打ってるんだ。3割3分9厘。で、秋山。秋山も多分もう下がってんじゃないか、これ。
半端ねえな下がり方が。何歳今、36歳か。いやー、やっぱり30、まあ、30超えれば下がり始めるっていうのはなんとなく分かりますけど、やっぱ36とかになってくるとすげえな。開始から今10年目だから、そうか、26歳とかだったのか秋山。そりゃそうだよな、めっちゃ下がるよな。中村、中村なんか意外に普通な感じっすね。グリーン、大谷、大谷はもうなんか投手能力が出ちゃうからな。ミート79、パワー78、どうなのこれ。あ、これ見れない投手登録されてるから見れないんだけど、成長具合が。コントロールがめっちゃ怒ってんな柳田、柳田も36歳。あー、すげえ怒ってるな。奥井、そう、奥井はね半端ないからね奥井だけ上がってるっていう。7条、結構3割超えてる人いっぱいいるね。谷口、菊池、バント職人、ああ守備 S90 ってすごいな。34歳。いやー、これでも下がっていく。もともと守備97あったんだとんでもねえ守備のうまさだな菊池。上間、こいつはまあミートがちょっと高いくらいか。あー、上がってますね能力は。まだ若いのかな、28歳か。岡島、なるほど。あとはじゃあちょっと本塁打で並べますか。ミゲルの40本が最多か。レアード、レアード37歳。やっぱりあれだね、もうみんな有名選手は年を重ねてるからだいぶ下がってるね。柳田さんはさっき見たか。パワーヒッター、広角持ちは相変わらずだな。で、ミカミックス、能力だけ見ると本当なんでここにいるんだっていう感じっすよね。松浦さん、松浦さんもパワーがあるからね。で、大谷もいて、坂本、ここら辺は、まあさっき ロッテ陣すごいね、やっぱり打つね。めっちゃいっぱいいるんだけど。浅村、フルヒッターか。34歳か。あー、でも上がってるね、パワーは上がってるんだ。ちょっと肩は下がってるけど、ここからだな、やっぱ35とか来ると。一気に体にガタが来るんだな。ケイリー上がってますね。まあ、奥井は見たし、丸、安定した能力の選手ですね。すげえいっぱい持てるな。身長打法、積極盗塁、積極守備、選球眼って35歳。あー、下がってるねやっぱり。今宮、あー、肩と守備がすごいね。あー、でもちょっと上がってるか。なるほど。あとはちょっと見たいのが選手名鑑。奥井の選手名鑑を見よう。26歳、芸術的なバットコントロールの外野手もっと言うことあるでしょ普通にあとは、自分、俺はどうせ怪我しないとかなんかそんな感じでしょ。ほらね、チームトップクラスの足を持つ外野手。いや、トップクラスとまではいかないと思うけどね。あと石川さんあたりを見てみますか。多彩な変化球を操るベテラン腕、切れ味鋭い変化球で相手打者を手玉に取る投球スタイルが持ち味。ほうほうほう。あ、そっか、この人新人を取ってんだ。危険な男デリンジャー、そういうこと書いてねえかな。ケイデリンジャー抜群のコントロールが売りの助っ人、積極的に奪三振を狙う投球スタイル、打者を追い込むと鋭く決め球を投げ込んでいく。なるほどね。あと誰かいる。別のチームって言ってもな、よくわからないからな。メモリアルって何。あー、これか。鳥谷、なるほどね。松井、松井って何の松井球団が西武楽天だから全然わからん。岩瀬、金に輝いてるね。
岩瀬ってあれ、あの抑えの岩瀬、スライダーがすごかったんでしたっけ。350セーブ。はあ、なるほどね。要はここに名前を載せろと。金子千尋、いやーすごいね。殿堂リーグ書いてあるじゃん、150勝達成。あとなんかで年俸が見れましたよね。なんだっけな、どこで見るんだっけ。選手名鑑じゃなくて、いや球界データでいいはずだな。チームデータ、これはチーム切り替えになっちゃうから、これじゃないんだよな。選手名鑑でもなくて、全記録、あ、これだこれ。デリンジャー結構もらってんね。石川さんさすがだな。2億5000万、二木が2億2000、2億5000が今のところ最高っすかね。山崎も結構やっぱりセーブ上げてるだけあって言ってますね。松浦さんも打ってるんでやっぱり言ってますね。坂本2億9000万か、さすがだな。36歳でこれだけの年俸もらえるのはすごいな。ミゲルとかこいつ4億ももらってんだ、34歳のくせに。鳥羽さんめっちゃ下がってんな、1億3000万か。まあミゲルはね、ホームランめっちゃ打ってるからね、多分ホームラン王とかなんかそんなの取ったと思うんで。奥井1億6000万か、俺より上がってんなこいつ、いつの間にか俺が奥井をここまで育て上げたのに6000万くらいよこせこの野郎っていう。もともとだって400万とかでずっとくすぶってたのに、いつの間にかこいつ1億6000万ももらうようになったのか。抜かれたな、1個年下だけど。くそ奥井め、俺への感謝の気持ちがあってもいいんじゃないか。毎回毎回誕生日プレゼントをねだってきやがって。持ってたかな誕生日プレゼントアイテム、ささやかなプレゼントがあるか。まだここら辺なんだっけ、選手生命が伸びますか。あ、これ使ったね。アスリートバットがあと4本か、アスリートグラブは2つあって、アスリートスパイクがあと1個か。里崎さんのバットそういえば使ってねえな。あとはそうか、強化項目はまだ大丈夫かね。肩42なんで、経験値一覧も見ますか。固め打ち、あれ結局どうなったんだっけ。そうか、固め打ちは経験値が上がっただけか。今のところはチャンスメーカーと満塁男で、内野安打がもう少しだから、多分キャンプ中に内野安打は取れそうですね。あ、そうか、取ると済みって書いてあるんだ。で、三振削除が半分くらい、初球が半分とちょっと、盗塁 F がちょっと溜まってますね、いつの間にか。で、送球は本読んで増やすでしょ。まあ、こんなものか。当面はまあ内野安打すぐ取って、固め打ち、粘り打ちあたりを取れればいいといったところですかね。というところで、じゃあ9年目はこれで終了して、次回は10年目がスタートですね。もうだいぶ他のチームとかも選手が入れ替わってるみたいなのでもうチームの原型がないんで、そろそろ10年目あたりが一つ節目になるので、まあどうしようかなとは思ってますけれども、まあ次回10年目やっていきたいと思います。じゃあ今回はこれで終了したいと思います。